この動物たちの模様を表す数式とは一体どんなものでしょうか。これが二宮さんが研究している方程式です。この式には反応拡散方程式という名前がついています。物質がお互いに反応しながら拡散していく現象を表している式です。動物の体表でどんな模様が発生するのかコンピューターシミュレーションを行いました。 A が広がるスピードを少し遅くしてみましょう。すると前足と後ろ足のあたりが黒くなった模様が得られました。これはパンダに近い模様ですね。 A が広がるスピードを遅くしていくと同じ方程式からいろんな動物の模様を生み出すことができます。今の動物の例に見ましたように方程式を見ただけでは我々はどんな模様になるのか分かりません。コンピューターで計算しなくてもどんな模様になるのか分かるようにする研究を行っています。具体的には、どのようなパターンが作り出されるのかまず分類してそれをブロック化しています。そのブロックはおもちゃのブロックと同じように組み合わせられるものと組み合わせられないものがあります。で自然界の模様というのはそれらの組み合わせでうまくできていると思っています。その現象数理学ではこうしたもののパターンに、共通したメカニズムを調べることによってどうしてそのような模様ができてきたのかということを調べています。